熱海の土石流災害から4ヶ月が過ぎ、町は徐々に復興の兆しが見えつつあります。土石流の被害に遭い、店舗に土砂が流れ込んだ老舗クリーニング店もようやく営業を再開することができました。伊豆山で70年続くクリーニング店、営むのは岡本正夫さんと妻の久子さんです。あの日から4ヶ月、ようやく営業再開にこぎつけました。あちらの店舗なんですけども、ガラスが割れてあそこまで土砂が押し寄せてきたのが分かります。店のこの1階だけがまだ漏電してるもんで、電気がつけちゃいけないってこと言われてるもんで。ああ、そうなんです。土石流は店の奥まで流れ込み、機械のほとんどが使えなくなりました。はい、ごめんね。それでさ、安全ピンのさ、よくさ、はいはいはい、すごいちっちゃいのってある、札をつけたい、タグを。それでも地域の人の力を借りながら、機械の修理、店の改装など再開に向けた準備を続けてきました。営業を再び始めた岡本クリーニング店には、仕事道具が一通り揃っていました。同業者が辞めたところを譲ってもらったんですよ。新品買えば120-130万するの。全然動かないっていうもんで、だからそれをメンテナンスしてもらって、動くようにしてもらって、いやー、これが来た時は本当に、あ、やっとこれから再開できるんだなという気持ちで、胸いっぱいでしたね。自宅と店舗が一緒のため、り災証明が出ず、市の補助は受けられませんでした。しかし、県が始めた中小企業向けの補助金制度が使えたため、修理などの費用の4分の3を賄うことができました。今まで当たり前にあったものがなくなるっていうのは、こんなにあれ精神的に来るものかなと思いますね、本当に。今まで普通に自分たちが当たり前に何のあれもなく疑いもなく生活していたものが一瞬にしてなくなるってことは、こんなにダメージを受けるもんなんだなと思いました。明日どうなるんだろうとか、明日になったらもう良くなってんのかなとか。やりやすいように、岡本さん夫妻を支えたのは近所の人やボランティア、そしてこの店の存在でした。私たちにはその店をできるっていう希望があるっていうか、目的があるから、もうそれに向かってやるしかないな。土石流で泥まみれになった店のボイラー、修理で再び火が入りました。まあ、これが基本ですから。岡本さんの職人としての日常が戻ってきました。これからだなっていう感じと、これでまた一層頑張らなくちゃという気持ちですね。同業者に助けてもらったり、お客さんに可愛がってもらったりしてるもんで、やっぱりこれはまたやらなくちゃいけないかなと。皆さんにお世話になってますから、恩返しじゃないですけども、そういうふうな気持ちを持って仕事をしたいと思います。地域の人とのつながりと自分たちの腕を信じて、クリーニング店は少しずつ前に進み始めています。